皆さん、お待たせいたしました。ということで、続きまして9人目のゲストをお呼びしたいと思います。もうだいぶ終盤に差し掛かってまいりましたね。はい、ぜひ皆さんね、スナック堀江万博第5回最後まで楽しんでいただきたいと思います。それではゲストをご紹介いたします。実はもう先に来てくださって、カレーパンとピザをね、しっかり召し上がっていただいております。それではご紹介します。ネット動画プロデューサーの山下智博さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。確かになんかその今その日本でやらなきゃないことなんだろうなと思った時に、まあ、一回インバウンドの日がちょっと沈んでしまったの で、まあ、今は割と映像ビジネスって結局広告主の広告ビジネスになっちゃうんで、なかなかこうスポンサーというか投資してくれるところがいないよねっていう問題があって、うん、そこで、まあ、あの実際に商品購入までもうセットなものを候補していくっていうようなことをして実装システム作っていかないと、まあやっぱその個人動画とか含めてその辺はちょっと厳しいし、個人動画自体そんなに中国って YouTube みたいにバリバリ儲けられるようなメディアではなかったりするので。そうなんですよ。だから再生回数で儲けるっていうか、広告案件だったりとかライブコマースとかの分け前とかだったりするんで。でも TikTok とか結構バズってるんじゃないですか。バズってますね。 TikTok の話で言うと、あの越境ライブコマースが機能がつくんですよ、うんうん、だから、ここから先何が起こるかっていうと、中国人、在日の中国人の人気インフルエンサーが日本国内のいろんなお店に行って物販売すれば、そこから全部売れちゃうっていう。で、まあ、それもあるし、あとはもう一方で企業アカウントを作って、企業アカウントでショップを出して、でそこでこう企業アカウントで面白いコンテンツ出しながらたまにライブハウス、あの配信やったりとかっていうところで、まあ、ダイレクトにこう中国に売れるような仕組みっていうのが TikTok の中でできちゃうんですね。あ、でそれを今やってて、多分その TikTok の、 その生放送でライブコマースは日本にもおそらく来ると思うんで、そこに向けて我々も今いろいろ動いたりして。あ、そうなんですか。そう、だからその中国の TikTok って動員っていうまた別の、まるで同じロゴの別物なんで、でそこにアカウント企業さんの作って、コンテンツ我々で面白いの作って、ファン貯めて、ファンが貯まったらそこでビジネスできるような仕組みとか、うん、それやりたいな。あ、やります。そっちには参画する。だから そうなってくると、参画するというか商品を売りたいな。あ、そうなので、あのいい商品があれば多分どんどん売っていけるんですよ。でもなんかその商品集めようってなった時に、今僕の問題としては中国では知名度あるんですけど日本で全然知名度ないんで、商品僕のところに集まってこないんですよ。あ、なるほどね。そう、だからいい商品とかいいサービスとかがあれば、僕とか知り合いのインフルエンサーとかにつないで、まあ、そのままこう宣伝して、反応良かったものが売れるみたいなものができたり。どんなものが売れるんですかね。まあ、でも最近コスメとかもそうなんですけど、うん、中国でそこそこ良くて、そこそこ安くてそこそこいいものってどんどんできてきたんですよ。へ、昔日本の化粧品とか中国ですごい人気だったのって、あの、まあ、高いけど副作用が絶対出ないっていう、うんうん、肌が荒れたりとか、はいはいはい、変な成分が入ってないから絶対安心っていうところがあって、重要ですよね。それでプラスやっぱりそのブランディング、うん、あの有名な女優さんとか使ったりとかしてっていうところがあって、で、まあ、あのミドルの価格帯もお金持ってる人は日本のもの買ってたんですけど、最近だとあの中国のパーフェクトダイアリーっていうようなものとか、ファシーズっていうような、まあ、結構おしゃれな映えるようなブランドで安全性の高いもので、しかも中流階級というか価格がミドルレンジのものがいいものがどんどん国産で出てきたので、全体的にその価格で勝負する世界じゃなくなってきてるんですよ中国。あの外国企業が入ってこうとなった時にやっぱりその高くても買うっていう、そのストーリーとかブランドとかがないとなかなかこれから先厳しいかなっていう。へえ、そうなんですね。感じになってるんで、だそこのブランディングをどうするかって言ったら、やっぱその、広告だったりとか、あの、まあ、ストーリーのそのコンテンツ動画とかそういうところで見せていくっていうところになっていくので、よりそのプロフェッショナルなこのプロモーションっていうのが多分必要になってくるんですよね。一方で、まあ、衝動的にライブコマースなんてもう衝動的じゃないですか。うんうん、あの、あ、これこんなものが今だったら安いよみたいな感じでボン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 買っちゃうんで、そこに関しては、まあ、ちょっとチャレンジする。どんなものがいいですかね。だから化粧品とかはいいんですか。化粧品はライブコマースってあれからくりがあって中国の、うん、え、なんですか。めちゃめちゃ売れてるじゃないですか。うん、なんかもう1日で口紅1億本売れましたみたいなのあるじゃないですか。なんかあれって結局何が起こってるかっていうと、ライブ配信の有名なインフルエンサーがいるんですけども、この人の強みって、まあ、あのしゃべりもそうなんですけれども、絶対的な価格なんですよ。最安値を
その人がメーカーと話して持ってくるんですよ、うん、ああなるほどなるほど、そうだからあの普通1000円で売ってるものをこの人だったら800円で売れます、あ他のインフルエンサーだったら900円までしかディスカウントできないけど、ーメーカーはこの人がやると売れるから、ね、売れるし注目度浴びるから800円でいいよっていうのがトップなんですよ、うん、安くしても数売るってことですね、その人は話もうまくてかあの価格が安いのでみんな買うんですよ、絶対ここから買いますよね、 でそれができるのって利益率のでかい商品なんですよね、うん、なってくると口紅とか香水とかっていう原価が安いもの、そういうことですね、でブランド価値があってブランド価値をちょっと下げて売るっていうことができたりするので、うん、原価が高いとダメなんですね、原価が高いとそこ値引くとあの赤になったりとか、うん、だから日本でもある程度ブランドは確立してるものがいいんです、そうですね、日本で売れてるとか、まあ、こっちの中国人に人気みたいなところができてくると、うん、攻めやすいですね、なるほどなるほど、だからテストマーケティング的に日本にいる中国人に、やってもらうとか味わってもらうとかっていうこととかは、まあ、全然うちでも今お手伝いしたりとかして、でそういう基礎ができてくるとある程度その中国市場向けて大掛かりにやろうかみたいな話になってきたりしますね、なるほどなるほど、そう、あ、どうぞ、エンタメ、はいはい、エンタメの話全然ライブコマースなんですでもこっちも面白い話なんで、面白いです、そうエンタメなんですけれども、あの僕がこうバーってこうあの再生数いく番組を作っていったんですけど、うん、結局それってあの大きなスポンサーがドカンってつかずに終わってしまって、うん、でなぜかというとやっぱりそのバラエティ番組って、うん、あの総合格闘技なんですよね、うん、あのコスパだけ考えるといくらで何個売れたっていうのはあの安い動画行くんですよね、うん、でもあのバラエティ番組の できることって結構無限にあって、そこでタレントを育てられたりとか、うん、あの音楽をプッシュできたりとか、うん、あとは物を売れたりとかってい こういろんなビジネスを1個の番組の中に閉じ込められるわけじゃないですか、うん、はいはいはい、そうなった時に中国人で固まってやった方が絶対やりやすい、うん、でそこのコンテンツホルダーが日本人になると中国側がなかなか入っていったり操作できたりしなくなってくるから、だから基本的に日本人でやろうと思った時はやっぱ日本人のチーム作ってやっていかないとちょっと難しいよねって話になって、日本人のチームなので、要は結局金出す相手が投資なんですよ、バラエティ番組って今中国って、うん、だから1話なんか10億とかかけて何億円とかかけて作るんですけども、そんな作る、そうです、あのプロデュース101の中国版とかこの間すごい話題になったんですけども、うん、もう舞台がもうコンサートです、ジャニーズの、演出とかも火花出たりとかあの CG とかも、でそれは何のためにそんなかけて、そんなかけてやるんです、どうするんですか回収は、そんなかけてやってアイドルを作るんですよ、あまあそうか、アイドルにプラットフォームも制作会社も全部投資してるんですよね、うん、でバーッとこう人気を上げてそこのアイドルの稼働でこう儲けていくっていう、で横展開も全部国内でやっちゃうんで、だそのくらいかけても、まあ、リクープできるっていう、でそこからまた映画に行ったりとかでいくとどんどんどん市場がでかくなっていくんで、なんかそこまでこう盛り上げていくことを考えないとなかなかその番組って作りづらかったりする、でもまあそこに、じゃあ日本企業で戦うんだって言ったら、うん、なかなか戦えないし、うん、で今その中国でそのバラエティ番組 あの序列が面白くて、うん、日本ってやっぱなんか何だかんだ言ってプラットフォーム強いじゃないですか、うん、テレビ局が強くて、うん、そこに制作会社がぶら下がってっていう感じじゃないですか、はいはいはい、中国制作会社が一番強いんですよ、うん、で制作会社が日本では禁じ手となってる、もうタレント持ってるし、うん、プロデューサー持ってるし、うん、あ持っちゃってるんですね、ロケ地持ってるしみたいな、あそれはすごい、日本にはないですね、そうだから制作会社が要は一番こうトライアンドエラーできてるので、うん、ここがあのやっぱこううまい人気出る番組作る確率が一番高くて、でそこの人たちが自分たちでプラットフォームを選ぶみたいな感じになってるんで、勝手にクリエイターのギルドになっちゃってるんですよね、はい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 、だからそこの仕組みを理解するとある程度日本側でもそういうギルドみたいなのを作って、まあ、その有名人のタレントとかいるんで、中国でそのすごい注目されているようなファンがいるような人たちがいるんで、うん、その人中心にあのクリエイターがいて、うん、で、スポンサーもいて、で投資家もいてっていうようなところでこう、まあ、ジョイントベンチャーみたいなのをやっていかないと多分勝てないっていうところに来ちゃってるんですよね、うん、もうそれはだからね、漫画とかのね、その原作のあれもそうですもんね、うん、今も縦スクロールの、まあ、韓国とかすごいですよね、うんうんうん、テンセントとかはやっぱすごい原作 その新人のあお互いみたいなやっぱすごくて、うん、最近はあの卒業制作あるじゃないか、芸術大学の、はい、